おいすこんにちは、メリーです。今回はトグロ弟のテンプレ編成です。要望くれた方お待たせしましたというところなんですけども、いいキャラが発表されましたよね。皆さんね、あのキャラ、あの降臨キャラクターの進化先、あれは入れない手はないでしょうっていうところで、トグロのテンプレ編成になりましゅ、汎用性を広めにいつも組んでるので、ここっていう特定のダンジョンをクリアするための編成ではないので、その辺はちょっとご了承ください。ということで、まずは性能を見ておきましょう。トグロ、3段階変身の今回のコラボキャラクター確定枠になってます。まず1段階目というか、まあ進化前、変身前か。バインドあって、指プラス、スキブは2つの23ターン変身ですね。悪魔タイプ攻撃力2倍っていうのを5ターンやりながら変身します。変身すると、バインド指プラスが2つに50倍以下強化が3つ。次は6ターンなので、まあロボみたいな感じです。で、6ターンで、あとは3ターンの間、悪魔タイプ攻撃力 2.5 倍して、最後変身します。で、最後2段階目の変身。バインドあって、指プラス2つ、50倍以下強化が5個に無効貫通なので、50倍以下強化で、まあ変身キャラなので、属性21億は余裕で出ていくっていうところですね。まあ無効貫通しっかり持ってるのが偉いので、あとは封印耐性ね、ないところはなんか武器とかサブとかで、補ってあげる必要が出てくるかなと思います。で、スキル2ターンスキル1ターンの間チーム内の HP50 倍以下強化の覚醒数に応じて攻撃力が上昇、水と光ドロップを闇ドロップに変化しますということで、回復を作らないので、まあちょっとそこが欠点になりますが、例のキャラクターがそこを補ってくれたのが非常に良かったかなと思います。リーダースキル、悪魔タイプの HP が 3.2 倍、 HP50 倍以下で攻撃力が25倍、闇を6個以上つなげて消すダメージを軽減 25% かな。で、3コンボ加算という風になってます。耐久性能が HP 実質4倍を超えているので、まあ、ここがかなり強みかな。ただ50倍以下にならないと火力が出ないので、まあ HP 攻撃受けるとか、まあ、アテナとかベリアルとか使うなりで自傷して、で、攻撃していくっていう編成にはなってくるのかなと思います。ということで、今回のテンプレ編成はこちらになります。ドンと、はい、ということでこんな感じにしてみました。で、マヒトと組み合わせる、まあ今現状闇ロボの性能がまだ発表されてない段階ではあるので、今のところだと、まあマヒトがベストかなというところになってます。で、まずはトグロ遅延耐性とかは、まあ、あんまり気にしなくていいけどね、ダンジョンによって変わってくるところなんで、上には、マヒトの武器ですね。ここはまあバインドとスキブだったら何でも代用効くかなというところです。で、次、アテナの、って合ってるよね、名前。アテナの上には、オロチ。まあ、アテナは正直必須キャラかな、組むんだったら。欲しいね。絶対欲しいと思う。このパーティー、LG、攻撃の LG ないんで、ロック目覚め対策してないんですけど、まあ、アテナが毎ターンロック解除してくれるので、正直大丈夫かなと思ってます。初手でオロチで遅延さすので、遅延ですね。ここは、まあ、4ターン遅延の武器があればいいかなっていうところですね。で、次、ここ、空白になってますけど、デスワリオン。転生かな？転生デスワリオン。で、ここがね、すごいいい枠。まず、そもそもこいつのキャラクター、スキルが、こいつが、スキルが20ターンスキルで、ダメージ吸収、属性吸収、2ターン無効かな。で、進化スキルなんです。で、進化すると、2ターンで打てる、ロック解除、闇回復4個ずつ生成かな。になって、ロック解除しながらの回復も同時に生成できるっていうのが、めちゃめちゃな強みですね。で、上にはユークスつけてますが、まあ、本人のスキルがダメージ吸収、属性吸収無効なので、ユークスの武器もそういう効果なんですけど、まあ、50倍以下強化武器であればいいかなっていうところですね。スキボも持っててなので、まあ、ヘラとかの武器でもワンチャンいいけど、まあ、列強化持ってるし、ユークスめっちゃ相性いいかなって思います。まあ、進化させて、で、あとは2ターンで打っていくような感じ。回復が枯渇した時に使っていく。これね、絶対欲しい、デスファリオン。まあ、あとは、イタドリ入れる、スクナ入れるとかでもいいかもしれないけど、まあ、デスファリオンは欲しいね。こいついるだけで、だいぶこういう強み、というか安定性が上がるね。って思いました。で、ベリアル、ここもほぼ必須かなって思いますね。回復ドロキョウの枠がね、絶対欲しいです。回復ドロキョウないとマジで回復力低い、もう壊滅的で、上にはアマツつけてます。まあ、回復力上げながらヘイストできて雲耐性を補うためっていうところです。まあ必須ではないかなと思ってます。で、次、ここは回復力を取り戻してくれる要因っていうところかな。デーモンの召喚を採用してます。バインド耐性がなかったので聴覚性バインド時にしてます。火力枠にはならなくていいと思ってるんで、もう正直あの左の2人アテナとデスファリオンがもう種属性は42億、まあ、デスワリオンに関しては副属性も闇なので、副属性もすごい火力出ると思う。ワンチャン42億出るんじゃないか説あるっていうところで、まあしっかり活躍できるので、まあデーモンの召喚もここね、聴覚性を無効貫通とかにして火力を出せるかもしれないんですけど、まあ神キラー素手をいっぱい持ってたりするので、まあ神に対してしっかり42億ぐらい出ればいいかなっていうところです。で、上にはラジオはつけています。まあこれはダメージ激減で最初ね溜まってるかなと思うので、これでちょっと耐久とかもできたらいいかなって思ってます。操作とかも補えてます。このラジオの武器、
正月がそろそろ来るので言っておくんですけど、絶対取ってください。はい、で真人の上には真人付けてます。まあここもバインドとスキブあればいいかなって思ってます。はい、ということで最後おすすめサイト何体か紹介して終わりにしたいと思います。はい、ということで今回もねすごい多く採用したので、まあなるべく悪魔タイプで使えそうなキャラをたくさん採用はしたかなっていうところです。パッパパッパいきますよ。はい、まずチャーミーキティ、ユークスの方のチャーミーキティですね。スキブは最高6個にできますとか L 字とかもできます。50倍化強化しっかりあるので ちゃんとね火力枠になれる。で4ターンスキルで6解除からの闇生成と覚醒無効状態解除、短い覚醒無効状態解除なので非常に優秀です。入れる価値十分あると思います。ネズコ覚醒無効解除要因です。スキブまあ実質最初変身前5個役として使います。ただちょっと火力が乏しくなるかもしれないです。まあ無効感つくんだら副属性の闇でワンチャンなんとかいけるかもしれないけど、まあ雲も補えて覚醒無効状態とかの解除のスキルとして採用ありかなと思ってます。でソニア、まああんまり積極的採用もこちらもないかもしれないんですけど、まあ降臨とかのダメージ吸収無効対策に連れていく分には十分いいかな。コンボ強化もね最高4つとかにできたりするので副属性火力とかもまあまあ出るかなと思います。でフェニックスジングレイもネズコと同じように覚醒無効状態解除っていうところです。まあこっちは主属性闇になるので、まあ相性的には悪くないのかなっていうところです。でスクナ回復生成ね、あのデスファリオンが登場したことによって、まあ今までねイタドリ入れるっていう編成もあったりしたと思うんですけども、まあデスファリオンで良くなったかなと思います。ただまあ回復上げてくれるっていうキャラクターでもあったので、まあそこをねデーモンの召喚とか、まあその辺で補ってあげる必要はあるかなと思います。でミル、こちらは覚醒無効状態解除とかかな。 L 字がまあ正直使うかって言われたら微妙かもしれないです。でゼウスギガの闇属性バージョン、コンボ強化5つで種属性はしっかりカンストしていくかなと思います。闇のコンボ強化で火力増せるのもいいかな。ダメージ無効貫通はまあ無効貫通別に苦手とする編成ではないので、そこまで生かしきりはしないかも、必要ではないかなっていうところではあります。でダースベイダーです。ダースベイダーは火力しっかり出してくれる枠ですね。こちらも種属性は余裕でカンストするんじゃないかなと思います。操作時間も返せるし、で、こっちの究極進化の方ですね、こちらの方これ究極超究極か、超究極の方もねダメージ無効貫通、あと闇の複数セット組んであげればかなり火力上がるので、まあ、ロック解除からの闇生成としても強いかなっていうところです。でマドゥ、最初遅延かけてスキブ実質7として使ったりとか、まあ無効貫通で火力はしっかり出せるかなっていうところです。2ウェイを生かして消せない状態解除とかで使うのもまあワンチャンありかもしれない。ダメージ半減とかも強いと思います。でハドラ、こっちに関しては、属性吸収対策、まあ、50倍以上あればっていうところ、3色もちゃんと全色パーティー用意していれば3色余るのかな。ダブル変換ではあるけど、うん、だから火と何変えるって言ったっけ、あれ水と光変わるんだったっけ、忘れましたけど、まあ3色余るんじゃないかな。まあハドラーに関してはこっちで使ってもいいですね、進化前の方で。これスキブ4で2ターン遅延でスキブ6として使うことも可能です。でバルディターン、スキブ最高6で使えます。 L 字でロック目覚めとかも使えます。で無効貫通組んでいけばしっかり火力出せるキャラなので、まあ相性的にも悪くない。覚醒無効状態とかの解除として使うのは十分いいかなと思います。で、マリックもスキブ4つでお邪魔耐性持ってる770で、まあ火力はそこそこかな。最近の環境だと770はちょっと物足りない感あるけど、まあ42億は出ないかもしんないけど、まあ、50倍か武器とかつけてあげれば出るかもしんないね。まあ覚醒無効状態解除とかのスキルは強みですね。ベリアル、必須クラスに強いキャラですね。回復努力を5つ、もうこれでしっかりトグロの足りない回復力を補ってあげる。で、毒耐性あるし、まあこれは言わずもがな強いですね。で、ジルレガーとトランプの方ですね。スキブ最高4つにできたりとか、まあ、無効貫通入れるもよし、まあ、42億出るようなスペックは十分あります。消せない状態解除と闇生成、まあ、ロック解除もついでにするんですが、4ターンで打っていけて、非常にコスパのいいスキルとなってます。モリグ、スキブは最高4つ、10個無効で火力枠になります。スキルがまあ、そんなに強みはないですけど。で、闇ファガン、火力4個、コンボ強化でしっかり出していける。無効貫通もあるので、まあ、火力枠として十分優秀かなと。落ち込んなしとか、あと闇生成としても強いかなと。で、アマージュです。こっちはまあ武器なので、こっちですね。こっちが、7コンボ強化4つに2ウェイとかかな。まあ、耐性も埋めれるし。で、8ターンスキルでダメージ半減と回復力を取り戻してくれるようなスキルなので、まあ、このスキルも優秀かなっていうところです。ちょっと500万モンボ高いですけどね。まあ編成にあんまり見ないけどねこのキャラね。まあ 2way で消せない状態解除に使ってもいいかもよ。違うな、お前じゃないな、こいつだな。転生ウラノスです。コンボ強化4つで火力出ます。無効貫通もあります。暗闇耐性プラス持ってるの偉い。バインドがないので気をつけてください。
7ターンスキルでロック解除がないのがちょっと残念だね。落ち込んだし浮気できたりするのは強いかも。まあ火水闇回復の陣にしますよと。まあここに変換合わせてあげれば結構闇は供給できるかもね。で、ソフィー回復力とか操作時間を取り戻していく枠です。 L 字持ってるのも優秀ですね。濃姫耐性埋めるのとスキブ最高4つ、あと激減スキル、あとはまあダブル変換と合わせてあげれば闇も大量に供給できるかなっていうところです。アルダッド操作、遅延とスキブで、スキブ最高7でいきます。回復作らないのでちょっとそこは危険が伴います。今回アンケート1位でしたけど、すごいね、そんなに投票あったのかな。で、イナちゃんです。操作時間延長として入れてあげるのとロック解除として強いです。本人火力はちょっと足りないかなっていうところですね。ミストバーン、スキブ6にヘイストでスキブ実質8で、まあ火力増強要因っていう感じですね。で、まあ、こっち後で確か入れたはずだから、まあ後で言いましょうか。で、レギンレイブは聴覚性が見えてないじゃないか。はい、ということでレンギンレイブ育成してきました。スキブ最高6個にできますね。非常に優秀なキャラですね。7コン無効無効にすることもできて、火力要因にもなれるかなっていうところですね。で、6ターンスキルで闇目覚めループします。消せない状態覚醒無効5ターン回復できるので、スキルもまあまあ優秀かなと思います。で、次はどれですか。これか。ゲームエンペラースキブ6ヘイスト4ということで、変身のスキブにしっかり、役立ってくれます。マヒトが28ターン変身なので、24からの4ターンヘイストっていうのは相性がいい。あとまあ闇目覚めも強いと思います。チャコル入れてあげるの全然ありですね。こちらも貴族性枠としては優秀かな。10コンで42億出ます。で、操作負荷対策で軽減ループが非常に強いキャラとなってます。ブリトラはまあちょっと微妙だけど、スキブ4つで列で火力増せる、無効貫通で、まあ、神に対しては火力がまあまあさせる、潜在も触れるしっていうとこ、ちょっとまあスキルも弱いし採用率は低い。で、グレモリー L 字組んでも火力があんまり出ないけど、スキブ6 で消せない状態とかの怪獣役として使えるので、もう本当にサポート特化にはなるかもしれないけど、本当にこういう枠、こういう怪獣枠がいない人は入れるのありかなと思います。で、ミアダお邪魔耐性プラス持ってます。で、3色決まればまあ強いかな。無効貫通で火力もしっかり出せると思います。落ち込んだし浮気とか6解除からの回復生成とか、まあその辺の役は立ってるかなと思います。で、阿久津仁ですね。スキブ最高4つ、7強10強で火力出せたり、闇のコンボ強化で火力増強で、あとは進化スキルですね。操作時間とか回復力を最初は5ターン上げてくれて、その後は7ターンで無効貫通とエンハンスですね。まあエンハンス倍率どうかな、こっちの方が高くなるかな。さすがに3倍だと無効貫通エンハンスしたとしても、まあ無効貫通じゃないわ、50倍か強化エンハンスして、まあ、3倍出るようだったらそっちの方がいいけど、うん、もしかしたら阿久津の方が強い倍率出せてるかもしんない。で、御影はスキルが短くなったんでね、まあルーレット返したりする要因としてはワンチャン役立つかなっていうところですね。で、ドット矢神よりのこのキャラクターは7コン無効無効無効で列強化なんで、意外となんか強そうな感じはしてます。はい、なので一応採用しました。で、2ターンであと3ターン落ち込んなしっていうところで、まあ落ち込んなしが響くかもしんないけど、まあなんやかんや使えそうなキャラではある。で、バセトは操作時間と回復力取り戻してくれる要因って感じです。で、野々村さんはバインドにスキブ4つ、あと50倍が強化が4つで、あとは10強あるので火力がね結構出ます。まあ無効貫通でもいいかもしれないんですけど、で、スキルダメージ無効スキルなんです。かなり優秀な貴族性枠だと思います。はい、もう闇パ使う方、まあ特にトグロ使う方は交換してもいいかもしれないですね。で、ロシェです。ロシェは50倍強化でしっかり火力出せる、まあ属性吸収無効できるよーとか、まあその辺あるけど、まあ最近あんまり採用されてるところは見ないね。ネルギガンテは、ループですね。闇目覚めループ。あと火力は10強2つでしっかり42億ぐらい出るようなスペックは持ってます。ステータスが高いのが魅力かな。ザボエラ、貴族性枠、スキブ4つ、遅延2でスキブ実質6、闇生成としても使える、お邪魔耐性もあるというところで、大の大冒険の外れ枠にしてはかなりいいキャラしてます。で、アテナの、まあ言うまでもない、もう必須キャラ。暗闇耐性持ってて、50倍か強化いっぱい持ってて、火力しっかり出せる。まあ無効貫通にしてもいいかもしれないな。で、6解除からの 50% 自称もするので、まあこれは相性良すぎるね。もう入れない理由がない。で、虎杖雄二、こっちは黒線の方ですね。スキル重たいので、まあ短期決戦には強い、コンボ強化で火力しっかり出ます。
で、大徳明頂点線の方です。 L 字のロック目覚め対策ができるのと、まあ、7強は3つ止まりなので火力はちょっと足りないかもしれない。スキブ5個にできるのが強みかなと思いますけど、あとは10ターンで打てる闇エンハンス3倍3ターンと 6個生成かな。うん、まあどうしても入れたい性能ではないけど、まあ使えなくはないぐらい。でロキはスキブ5個にヘイスト1で、スキブ最高6として使えたり、無効貫通3つで無効貫通で火力を出せたり、まあ神ドラゴンに対しては特にっていうところですね。まあ回復力取り戻せるのが強みかな。で荒木くんです。スキブ6で、あとはまあ5ターンですけど解除。最近ちょっと使われなくなってきてる感じは見られるけど、まあでもなんやかんややっぱり今でも強いかなっていうキャラクターですね。あ、進化前でもまあそんなに変わんないかな。どっちの方がいいかな。闇のコンボ強化持ってた方がいいかな。どっちかというとこっちの方がいいかな。スキブ6個にできたりするし、耐性埋めれるし。でルシファー、こっちは天ルシの方かな。天ルシ超転生50倍化強化で火力が出ますが、ちょっとなんかまあでも21億は出るかな。42億出すにはもう1個ぐらい欲しい感じはありますね。まあ一応短いターンで打てる、自傷プラス回復と闇生成ではあります。でヒュンケル、これはスキルですね。操作時間、回復力、あと光属性エンハンスですけどね、まあこの辺はエンハンスは上書きできるんで、であとは闇と光を生成してくれるとか、 L 字持ってるよとか、こっちの進化前の方で使う分にも強いかなと思います。副属性も闇っていうところで、闇複数これ3つ持ってるんで、まあ火力はかなり出る。7強4つあるし、うん、副属性込みでしっかり火力が出していけるキャラにはなるかなと思います。で次バランですね。バランは無効貫通スキルがまあそんなに輝きはしないかもしれないですけど、まあ回復作れる4ターンのスキルというところで、まあスキルが強い。あと火力は本人、まあ副属性はちょっと微妙かもしれないけど、まあ21億止まりにはなるけど火力は結構出るキャラにはなってます。でセシリアはルーレットとか操作時間回復です。でサノス、まあ、火力も結構出るかな。7強4つでステータスが高いですね。 HP が爆盛りでスキブは4つと。で 50% 自傷は、まあ、こっちの携帯で使うんだったら降臨系かな。でジルレガーとこっちはね、降臨で手に入る方かな。簡単な方、スキブ4つ、暗闇耐性、火力枠がちょっとないけど封印2個持ってるのが意外と偉いかもしれない。でロック解除からのこの HP50% 回復がトグロにとっては結構でかいと思いました。で遊戯ですね。これは列とスキブ4、まあ、10強2つになってるので10強で火力出すこともできます。であとは覚醒無効状態解除とか遅延2ターンとかが強み。でペガサスは変身すればロック解除からの闇回復5個生成だったかな。いやー回復作んないのか、ごめん回復作んなかったわ。回復ドロップ以外から闇5個生成か。で闇ロックするんで、まあ、ロック対策に、あ、ルーレット対策にはいいけどっていうところですね。うん、回復作んなかったんだね。最近ちょっとあんまり使ってなかったけど、まあでもただ変身キャラなのでマルチとかでは使えるかな。でこっちのダースベイダー無効貫通言ったね。これはパンドラです。パンドラはね、まあ、ちょっと妥協枠かな。もうちょい火力覚醒欲しいよね。これ無効貫通つけれるけど、もう一個無効貫通とかあればなっていうところはありますね。うん、スキルは回復と引き闇作れてまあまあです。で、次ミストバーンの究極の方ですね。10強10強で火力しっかり出せますよ。ダメージ無効貫通で生きて闇属性エンハンス4倍、まあさすがにエンハンス4倍だったらこっちの方が強いと思います。副属性も闇なのでいいね。でベリアル、こっちも自傷ですね。まあアテナがいなければみたいなところになってくるかな。副属性闇っていうところもあって、まあ超覚醒10強にすれば結構火力は出ますね。あの極錬は昔こいつで回ってたぐらいなので。で、サーバントセイバーオルタですね。7強7強10強、まあ今となってはちょっと火力物足りないかもしれないけど、ドローリフとかでまあその辺の盤面対策はできたりするかもしれない。でこっちのサノスはスキブ6個、7強10強で火力まあまあ出ますよと。で闇のコンボ強化持ってて、スキルはエンハンス6倍できるので、まあフィニッシャーとしては強いエンハンス。ネレは、最近ちょっと強化入ったね。自分の攻撃が5倍出るようになったけど、まあ結局変身キャラで21億止まりっていう、無効貫通3つで、ちょっとまあ微妙よね。ダメージ吸収一応4ターンで無効化できます。でマリク、これはまあまあ優秀かな。7コンボ強化4つとかで、であとは回復力取り戻せるスキルなので、回復力取り戻しながら闇と回復生成なので、このスキルは結構強いと思います。で、式神よりもこれもね、50倍か強化でいけるんだけど、HP が1になるっていうね、結構痛いっすね。
はい、でしかも、闇を作ってくれるけど回復は作らないのでちょっと採用はしづらい。でゴーストリング、10コンボ強化3つに、副属性闇でめちゃめちゃ火力出ます。でロック解除からの闇生成ということで2ターンでロック解除対策できます。でデーモンの召喚今回採用しています。神キラーをね生かして、まあ、かなり火力が出ます。副属性も闇なのでね、特に気候上方面とかいう神が多いダンジョンにはかなり刺さる。であとは回復力取り戻せるスキルが非常に強い。で、ブラックマジシャンスキル4つに遅延3で、まあ、変身のサポート。でゴルケイオス、こっちはねコンボ強化4つで火力出せる系で、こっちはスキブいっぱい盛りながら50倍化強化を生かしながら無効貫通で火力を出していける、まあ消せない状態だったかなを解除できるスキルとしてもまあ優秀かな。ユークスも変身して、50倍化強化で火力出ます。一応軽減できて3ターンで打っているロック解除間の闇6個生成ではあります。これがまあ強い。でエレメ変身できれば、回復力を取り戻してくれるスキルとして強いかな。闇ドロップロックもあるけど無効貫通すればまあ本人火力は出るかなっていうところですね。でポンノちゃんこっちの方は変身するとスキルが3ターンで回復力が操作時間を取り戻してくれます。まあ烈強化の相性もいいので、まあ、火力はしっかり増強してくれるかなと思います。もう一人ね、これが本家ポンノかな。バレンタインポンノはね、まあ無理して入れるほどでもなかったんですけど、闇6個生成とかだったと思いますけど、うん、まあ一応こっちの方がいいかなと思ってこっち採用にしてます。で超転生のダルシ、ダルシはスキル4つ十字消して火力出ますが、まあ暗闇目覚め対策ぐらいなもんかなと。 HP 満タン値にダメージ吸収とか無効化で効きますが、まあこれはダンジョンによって使えるかなぐらいですね。で最近の追加されたカティアですね、スキブ最高6個、バインドダイので気をつけてください。7強10強で闇のコンボ強化でしっかり火力が出ます。3ターンで6回10回の闇6個生成が非常に強いかなっていうところです。はい、ということでもういっぱいちょっと採用しすぎかな最近ちょっと説明する側が大変になってくるわということで、今回トグロの編成組んでみました。少しでも参考になった方は高評価やあとチャンネル登録ねよろしくお願いします。シーウルフとデートナーの編成またね改めて、改訂版出していこうと思いますので、またそちらもよかったら見てください。ということでご視聴ありがとうございました。バイバイ。